こんにちは。私はカマソラジェスリと申します。私のストーリーはマイジョーニーについてお話しいたします。では、始めます。私の家族は4人です。家族構成は両親と私と妹です。父はリコです。父の仕事はソイビンの係です。父の仕事は大変なので手伝いたいです。父は親切だし、真面目だし、勤勉です。母はジュリエットです。よろばしくて親切です。妹はジェサミです。学生です。私はカマソラジェスリです。24歳です。独身です。大学を卒業の時、就職するつもりでした。それで支部へ仕事に応募しに行きます。支部でいとこのお家に住んでいます。2015年には MSN 支部という日本の会社で18ヶ月ぐらい働いていました。その工場で私はオペレーターです。私の仕事が好きです。友達ができます。契約が終わりました。それから日本で働くつもりです。働きたいです。そしてダブルへ日本語を勉強しに来ました。マウンカーメルテクニカルスクールという日本語学で日本語を勉強しています。マウンカーメルで生活は大変です。日本語は難しいですが面白いです。日本へ行くために日本語をいつも頑張っています。マウンカーメルでは私にたくさん習ってくれた神様には皆さんにも本当にありがとうございました。そろそろ皆さんは日本へ行こう。